こんにちは。先日セリーグの全日程が終了し、2年連続の再開となってしまった中日ドラゴンズ。就任から2年連続で低迷しておきながら、来季続投が決まった立浪監督ですが、ここに来て良くない新事実が発覚。なんと近藤選手を62球晒し投げさせた次の日に罰走させていたというのです。さらに来季は生まれ変わると発言しておきながら、全く変わろうとしてるとは思えないような行動もとっており、挙句には令和の米騒動も来季も続くのではと噂されています。選手もすでに監督から心が離れている様子。今回はそんな立浪監督が言った罰走などの悪しき行動、米騒動は続くのかなどについてご紹介していきます。今季は56勝82敗5分で球団史上初の2年連続再開となった立浪ドラゴンズ。借金26は今世紀チームワーストで、ビジター14連敗11敗カルテット誕生など不名誉な記録が次々と更新されるなど、完全にチームが崩壊。グランド外では選手の食堂から米をなくす令和の米騒動が大きな話題となり、批判も殺到。選手はおもちゃじゃねえぞという怒声がファンから飛ぶなど、風当たりが強くなっていました。10月4日の最終戦後のセレモニーでは、スタンドからはやめろ、うるせえといった怒号とブーイングが飛び交い、ファンにとってもかなりストレスが募るシーズンだったことでしょう。そんな中でも来季続投が報じられていた立浪監督ですが、このオフのチーム改革に注目が集まっています。昨年は京田陽太選手や阿部俊樹選手ら主力選手を放出するなど、徹底的な血の入れ替えを断行。セレモニーでは、来年生まれ変わったドラゴンズを皆さんにお見せできるよう、秋から全力で頑張ってまいります、来年期待してくださいと挨拶していただけに、大きな改革を行うのではないかと予想されています。ですが、ある球団 OB はこうため息をついたといいます。もちろん来季に向けて改革は必要だと思います。1軍だけでなく2軍もウエスタンの借金を独占するダントツの最下位で、選手が足りず捕手が1塁や3塁を守っている惨状です。高卒ルーキーが人手不足で酷使されて怪我をするなんて負の循環も起きている。ただ立浪監督や2軍監督の片岡敦氏の PL コンビにある一件で選手たちの心が完全に離れてしまっているように感じられていて、2人が変わらない限り選手たちは萎縮してしまうのではないか。この球団 OB が指摘するある一件とは何か。 SNS や選手 OB の間で話題になった近藤の62球ですよ。実はこの一件には後日談があるんです。近藤の62球というのは8月25日の DeNA 戦で起きた近藤廉選手が晒し投げした事件です。6点ビハインドの9回に登板した近藤選手、この日2年ぶりに1軍昇格したばかりで、まだプロ3試合目の若手、1軍経験も2試合しかありませんでした。そんな選手が1軍マウンドに上がったわけですが、連打を浴び味方のエラーもあり、8安打5四死球10失点の大炎上。苦しそうに投げる左腕に対し、立浪監督は座って腕組みしたまま動かない。晒し者となった近藤選手の精神的なダメージが懸念され、DeNA ファンからもアウトを取るたびに拍手が送られる異様な状況に、結局1回を投げ終わるのに62球を要し、立浪監督は9回表の終了後即ベンチ裏へ消えていきました。中継中から SNS では晒し投げがトレンドに入り、対戦相手のバウアー選手が試合直後に激励のメッセージを送ったことをきっかけに、 OB からも続々と近藤選手を擁護する声が上がりました。翌日の公示では無失点に抑えた投手もいたにもかかわらず、この日登板した投手全員が抹消されています。近藤選手は以降1軍に昇格することなくシーズンを終えましたが、晒し投げ翌日にある騒動が起きていたというのです。翌日近藤は2軍の名古屋球場に合流。前夜にあんなことがあり意気消沈とした様子でしたが、チームメートからも気にするなと声をかけられて練習に参加したといいます。しかし練習が始まるや近藤は外野ポール乾燥200本の罰走をすることになったのです。ポール乾燥はライトもしくはレフトポールからスタートして、球場フェンスに沿って反対側のポールまでダッシュを行う中距離のランメニューを指します。ポール間の距離は球場によって違いますが、約150メートル前後、練習でよく取り入れられているメニューで、通常は20本前後をこなすのが一般的だといいます。球団 OB は谷慎也、吉見和樹といった中日の功労者が名古屋球場は日本一暑いと語っています。屋外であることに加え、全く風が吹かない球場で熱中症で倒れる選手も少なくなかった。吉見は一番きついのが芝生の照り返しがあるポール乾燥だったといい、うまくサボっていたと明かしている。もちろんプロは厳しい世界です。近藤に残されたチャンスも決して多くはないでしょう。しかし今年のような酷暑で200本も走らせるというのは、果たして選手の未来を真剣に考えたメニューだと言えるのか。
個人的には体罰としか思えません。さすがにひどいのではないかという選手もいたが、片岡二軍監督は止めることはなかった。近藤は1日100歩2日間に分けて走っていましたと明かしました。この様子は他球団の関係者からも戸惑いの声が上がっており、近藤選手がポール完走をした日はオリックス2軍との公式戦があり、多くのオリックス関係者も目にしています。球団関係者の間でも噂になりましたよ。うちの球団では絶対に考えられないですね。昭和の時代なら限界まで走らせて心身を鍛えるという手法が受け入れられたかもしれませんが、令和の若い選手にそんなことをしたら潰れてしまう。甘い甘くないの問題ではなく、時代に合った指導をするべきだと思いますよ、とオリックス関係者もコメントしたようです。まあこの件について球団は8月26日の近藤選手の練習メニューについてはコーチと本人が相談して決めたものです。本人も練習については納得していて、コーチもそれなら気の済むまで走れと指示した。罰走というものではございませんとコメントですが、本来よりも明らかに多い量、首脳陣なら普通止めるはずです。この罰走が立浪監督の指示なのか違うのか分かりませんが、チーム全体が異常な状態となっているのは間違いないでしょう。そして立浪監督は生まれ変わると言っていましたが、シーズン終了後にコーチの入れ替えが発表されましたが、2軍監督で1軍と意思疎通できていなかった片岡氏がヘッドコーチ、井上和樹氏が2軍監督に復帰し、荒木正弘内野守備走塁コーチ、西山秀治バッテリーコーチ、中村典弘2軍打撃コーチが退団、新任に大野進選手がバッテリーコーチ、殿上選手が内野守備走塁コーチ、福田選手が打撃コーチにそれぞれ就任すると発表されています。トップ2人が身内で、コーチは引退したばかりの3選手、この時点で本当に変わろうとしているのか疑問ですよね。さらに世間を騒がせた令和の米騒動もいつ終わりを見せるのか分かっていないと言います。試合前におにぎり以外の米飯が2ヶ月間も提供されず苦しんできた選手たち、開幕から好調だった細川選手が夏場に不振に陥ると、原因は米飯の食べ過ぎと見た立浪監督が泣いた、前の提供をストップ、直接の因果関係は不明ながら復調すると、他の選手にも同じ効果を期待して事前の説明なく試合前の食事会場から保温ジャーを撤去、米飯は塩なしの小さなおにぎりのみとし、これが令和の米騒動と揶揄されました。チーム関係者は球団には管理栄養士もいるが監督は一切相談せずに決めたと明かしており、米が主食のキューバ出身の守護神ライデル・マルティネス選手の抗議により投手陣への制限はわずか1日で撤回されましたが、一軍の前野手と球団スタッフは最後まであったかご飯にありつけなかったとのこと。これが来季まで続く可能性があるというのです。罰走に米騒動で選手の心も監督から離れているという現在、やはりチームが変わるには立浪監督が辞任しないと変われないかもしれませんね。このようにオフに早速様々な懸念を噂されている立浪監督、果たして来季不満の声を跳ね返すことができるのか、今後の活動に注目です。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。